濃厚なのに罪悪感なし、カロリー3分の1のかぼちゃのテリーヌ。クリームチーズは使わないからカロリーも脂質もカットできて、ダイエット中でも罪悪感なく食べられる濃厚かぼちゃのテリーヌ。かぼちゃは皮を切り落として耐熱容器に入れて6分加熱。熱いうちに潰しておくよ。クリームチーズの代わりにギリシャヨーグルトと甘酒、天才と卵を混ぜて潰したかぼちゃと混ぜる。生クリームとふるった米粉も混ぜたらざるでこす。ちょっとひと手間加えれば滑らかになるよ。型に入れたらオーブンで180度25分焼いて冷蔵庫で3時間冷やしたら濃厚ずっしりで満足できちゃうのに罪悪感がないかぼちゃのテリーヌの完成。ハロウィンパーティーにもおすすめなかぼちゃのテリーヌ、ぜひ作ってね。